こんにちは。長堀社長、株式会社ラブの皆様、お元気ですか？笑い出しも元気で、これから笑い出しのお客様の練習を報告します。今月の動画はマウンテンバイです。同時なのです。どうぞよろしくお願いします。毎日、観光のため、体操をしました。それで、歌の練習をしました。今月にクラスメートの友達の修了式があるので、みんなと一緒に準備しました。この学校に入学した時から今まで一緒に勉強した友達の修了式に参加しました。日本はどうですか？မြန်မာは今雨が降っています。皆さんもお笑いに気をつけてお仕事を頑張ってくださいね。笑い出しも頑張ります。今月の報告は以上です。ご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。